スイーツプロドライブしながら乗り心地の話とかしていこうと思います。ややめちです。さあさあ今日はスイフトスポーツでドライブしていこうと思います。こちらのスイフトスポーツ ZC33S は 1.4 リッターのターボ仕様となっていて、この車体は6速マニュアルのものです。それではエンジンスタート、レッツゴー。スイスポ乗ってて一番最初に思ったのが、とにかく普段乗りがしやすいですね。マニュアル初心者の人に超おすすめな1台だと思いました。素晴らしいね。低速トルクがしっかりとしてて、ハンクラ発進も余裕だし、やっぱどんだけパワーがあっても低速トルクがスカスカの車は普段乗りしんどいのよね。低速トルクがあるおかげで馬力にすると140馬力しかないんだけど、このスイフトスポーツほんと速いです。最大トルクが230ニュートンメートルなんですけど、だいたい2500から3000回転ぐらいで最大トルクにも達するんですよね。なので低速回転時の走り出しが速いし、ターボなので走り出した後の伸びもある程度までいいって感じ。さらに 970kg しかないめちゃくちゃ軽い車重も合わさって加速が速い速い。レブリミットが6000回転で回すことはできないエンジンだけど、低速域でパワーが出る実用的なエンジンはめちゃくちゃ普段使いの快適性、そしてねスポーツ走行もできちゃう最高の1台だね。逆にそんなに回しても上の方ではパワーは出ないんだろうけど、やっぱ普段使いで欲しいのって低速トルクなんだよね。クラッチが重いとかもないし、まあ、ミッションもねまあ少し入る方だね。ほんと初心者のおすすめな1台だと思います。車重はさっきも言った 970kg で、オートマでも 990kg しかなくて1トン切ってるんですよ。あ、走ってみるとめちゃくちゃ伝わってきますね。もうスイーってこう前に出る感じ。あちこちに車重を落とすための努力が施されてます。先代の 32S は 1040kg だったみたいなんで、 70kg も減ってるのすごくね。大人1人分減ってるぜ。結局ワインディングやサーキットでは軽さって最大の武器と言っても過言じゃないですからね。軽いものを動かす方が地球では簡単ですからね。そして先代までは NA だったけど、ターボ化したことによって、まあ、よりパワフルになったね。音とか、まあ、エンジン回す楽しみとかっていうのは、まあ、ターボ化によって減ったかもしれないけど、ブレーキも純正状態では効きすぎず効かなすぎずって感じで、まあ、でももちろんしっかり止まりますよ。まあ、こう急にガッて止まる感じではなく、徐々にマイルドな感じだね。横に人乗せてても、まあ、不快感とかないと思います。以前の動画でも話したんだけど、純正の足回りがかなり優秀だねこれ。少し車にスピードが乗ったぐらいだったらコーナーでロール感全然なくて走りやすいし、別に比較するつもりはないんだけど、俺の前期86の純正サスはね、まあ、ロール感すごくてコーナー、まあ、結構しっかり減速しないとダメでしたね。これがついてるんだったら、まあ、純正サスも結構ありだななんて思います。スポーツの名前ついてても新車価格が安いからカスタム前提かなって思ったけど、ステアリングの形状とか足回りとか全然そのままでも結構楽しめちゃうんじゃないかなって思いました。まあホイール買いたいし、車高もちょっとだけ落としたいから結局車高調入れようか悩むんだけど、純正サスがこれだったらダウンサスっていう選択肢も全然ありかなって思いました。純正シートはホールド感がしっかりあっていいんですけど、アイポイントについてはかなり高めです。まあ、そこはね、ファミリーカーって感じだね。スイフトがベースなのもあるから。でも、普段使いにはそこそこ高い方が、まあ、運転はしやすいですよね。ただ、まあ、自分的には正直シートレール交換して、まあ、もう数センチ下げられたらなぁ、なんて思ってます。普段使いつながりで、燃費の話もしていきましょう。ガソリンはね、廃浴指定です。大体街乗りで12から13キロ。高速道路だと、まあ、15から17キロぐらいですかね。プリウスとかみたいな燃費はもちろんしてないけど、ターボ車ってそもそも燃費悪いイメージだし、こんな楽しい車でここまで燃費いいこと考えると、まあ、しっかりエコカーと言っても過言じゃないかなと思います。ドッカンターボじゃなくて低排気量のエンジンを効率よく使うためのターボって感じだから、そのおかげもあってターボなのにこう燃費良くなるんですかね。ターボ車って燃費悪いイメージありません？俺が乗ってるスイスポはマニュアル車だから、かなり乗り方によって燃費変わりますね。やっぱ楽しくてついついエンジン回しちゃいがちなので、それやめるとまた燃費ね結構変わってくると思います。良くなると思いますね。新しい車を買うと自分の車種をヤフオクとかアマゾンで検索するじゃないですか。 86BRZ と同じでスイスポもカスタムパーツ豊富で最高だね。アマゾンやヤフオクで車の型番調べてパーツが大量に出てくることがどれだけ幸せか。壊れてもすぐ直せるし、エアロパーツ一つとだって本当にたくさん種類あるからね。確かにスイスポも86も道で出回ってる車だけど、カスタムで簡単に個性が出せるのもいいところだと思うんだよね。カスタムっていう大きな車の楽しみ方の一つを簡単に楽しめる車種はやっぱ最高やね。ここまで褒めすぎてきたので、納車1ヶ月レビューということで、ここは残念だったっていうところも話しておきましょうか。まあ言うてそこまで不満点ないこと前提なんだけど、あえて上げていくとするとシフトフィール。さっきまあ少し入るから初心者にもおすすめって話したんだけど、確かにどこのギアに入れても重さ感じることなく入るんだけど、気持ちがいいシフトフィールって少し重みがあってこうガコッガコッって入った感じがするものだと俺は思うのね。対してスイスポは入りはするけど軽すぎて、悪く言うとふにゃぐにゃって感じ。もちろんそこまでひどくはないけど、マニュアル車を運転する上で大切な部分ではあるのよね。しかしそこは大人気車種スイフトスポーツ、シフトフィール改善するためのパーツはいくらでも転がってます。自分が気になる点を改善していくためのパーツが簡単に手に入るし、車いじりができて楽しい。さらに愛着にもつながるからね。現状運転に支障があるわけでもないので、むしろプラスでは。あとは不満点としては、室内灯が運転席の方にしかないことだね。
スイスポは足車なのでこれはガチで不便。後部座席に荷物を置いたりすると夜本当に見えないんですよね。値段の安さや軽さを実現するために仕方のないことなんだろうけど、コンパクトカーで車の真ん中にライトないのは普通に不便よ。現状はスマホのライトで対応してる。運転席側のライトを LED の眩しいやつに変えることで、まあ、改善できそうかな。ラストの不満点は燃料タンクが小さい。これも軽さを実現するために仕方のないことなんだけど、37リットルしかマックスで入らないので、いくら燃費が良くてもガソリンスタンドへ行く回数は増えますね。ガソリンの価格って毎週変動するし、安い時にたくさん入れたいって考えの人はもしかしたら気になるかも。俺自身はそこまでガソリンの価格がこう数円変動するぐらいでは、まあ、そこまで気にしてないんだけど、シンプルに給油によるのがめんどくさい。37リッターのタンクだと30リッター過ぎたくらいでランプついちゃうんですよね。ガソリンメーターの真ん中過ぎたあたりからランプつくまでが結構早いですね。頻度で言うとガソリンスタンドに行く回数はかなり増えました。まあ燃費自体が悪いわけではないから、これもガソリンスタンドに行けばいい話なので、そこまでの不満点ではないかな。めちゃくちゃ86と比べられるこの ZC33S のスイフトスポーツ、まあ、逆かもしれませんけど、86が比べられてるのかもしれないんですけど、確かにね、中古市場の価格も近いし、マニュアルで、まあ、新しい面でね、購入しやすい2台ってことで比べられるんだろうけど、で今回俺スイスポと86同時に持ってるから、これは答えると、まあ、0から100メートルまでの走り出しってことだったらスイフトスポーツだと思います。本当真っ直線をさ、0から100メートル走ったらスイスポの方が速い。これにはさっきも話した軽い車重と、まあ、最大トルクが出る回転数が低めに設定されてることが起因すると思うんだけど、逆にもっと長い直線、それこそ 300m、400m とかって直線があったとして、そういう場合だと逆にスイスポは後半伸びないから、今度は NA の86が高回転域、だいたいね6000回転ぐらいだかな、最大トルク出てくるんで、先にたどり着くのが多分86だと思うんですよ。まあこれ実際にやったわけじゃないからねつまり街乗りのことだけ考えるんだったらスイスポの方が早いってことになるかな。サーキットとかのことを考えるんだったら、どっちが速い問題は、まあ、その場所によるんじゃないかなって思いましたね。結局駆動方式も違うわけだしさ、 FF と FR で、まあどっちも面白い車なんでどっちも乗ればいいんじゃないって思うけどな。実際どっちも持ってる俺からすると、さっきも言ったけど86は FR で駆動方式も違ければ当然遊び方も変わるわけで、クーベタイプのボディで見た目に関しては86の方が俺かっこいいと思うしね。まあ普段使いはやっぱ低速トルクがあるスイスポの圧勝かな。まあどっちもね、カスタムの余地やパーツが豊富に出回ってる楽しい車なんで、なんか別に変に比べなくてもいいんじゃないっていうのが個人的な意見ですね。というわけでスイスポ納車1ヶ月レビューでした。本当に楽しくていい車ですね。今後もスイスポと86の動画をアップしていくので、よければチャンネル登録、高評価、コメントしてくれたら嬉しいです。86は頼んだパーツが届くのがめちゃくちゃ遅くて今ちょっと放置状態なんですけど、それが届き次第動画アップします。 TikTok もやってますんで、よければ TikTok やられてる方ぜひフォローしてください。概要欄にリンクあります。よろしくお願いします。